関東地方は陸側のプレートの下に南からフィリピン海プレート、東から太平洋プレートという2つの海のプレートが沈み込む複雑な構造で、様々なタイプの大地震が繰り返し発生してきました。京都大学防災研究所の西村拓也准教授は、GPS の観測データを用いて地盤の動きを分析し、どれくらい歪みが溜まっているかを調べています。分析によりますと、陸側のプレートはフィリピン海プレートの沈み込みに伴って北向きに押され、関東南部ほど変化の量は大きく、房総半島や三浦半島などでは地盤が年間2センチほど動いているということです。西村准教授は、陸地の中にどんどん歪みが溜まっていくと、陸地にある活断層が動きやすくなり、いわゆる内陸直下型の地震が起こりやすくなると言えるとしています。さらに西村准教授は、地下深くで別のタイプの地震を引き起こす歪みも溜まり続けていると指摘します。フィリピン海プレートが沈み込んだ先では、東から沈み込んだ太平洋プレートによって一部がブロックされ、プレート自体が曲がるような力がかかっているということです。こうして起きるのがフィリピン海プレート内を震源とする地震で、震源の真上が東京都や千葉県などにあたり、人口密集地域で揺れが激しくなります。国が首都直下地震として想定している複数の地震のうち、最悪の場合2万3000人が死亡するとしている都心南部直下マグニチュード 7.3 の地震も、タイプとしてはフィリピン海プレート内で発生する地震です。西村准教授は、首都直下地震の発生確率は今後30年以内に 70% とされているが、これは30年後に起きるという意味ではなく、明日起きてもおかしくない。身の回りの危険や家の備えなどを見直し、できる備えを実行に移すことが重要だと話しています。